ビクリパーゾンビクリパー大乱闘スッと出た瞬間終わったわマイクラしたいのに進めないゾンビ多すぎてうなくなり定期的にノークパック問題です。大谷翔平がゾンビになって襲ってきたらバットとボールどちらで攻撃してくるでしょう。チッタチッ